握りまして今村俊哉九段の先番です。コミは5目半、持ち時間はなく初手から1手30秒で打っていただきます。ただし途中1分単位で合計10回の考慮時間がございます。それではよろしくお願いします。Vamos a ver en unos minutos la partida completa para tener una visión global de la misma y luego ya pasaremos a ver los comentarios que, aunque están en japonés, puede interpretarse los gráficos que hacen sobre el tablero los comentaristas. El fuseki es bastante normal, se reparten las esquinas. Blanco en la derecha ha quedado un poco restringido, es una extensión muy corta para este momento del fuseki. Negro entra en la izquierda y blanco presiona sobre esas dos piedras. Negro sale por fuera, por arriba. Y se queda con un grupo que, aunque no tiene base, está completamente a salvo en el exterior. Negro y Kentobi. Blanco hace una extensión arriba, hace puntos e impide que se extienda negro en esa zona. El juego ha pasado al lateral derecho y ahora blanco entra abajo a la izquierda. Negro está presionando sobre esa piedra blanca abajo y esta secuencia es bastante habitual. Blanco atari, negro toma, ese ko no puede jugarse, lo perdería negro, por lo tanto defiende. Blanco estira. Blanco se estabiliza en la derecha. El juego de Kobayashi con blancas tiene fama de ser un estilo muy seguro. Como se está viendo, tiene sus grupos, aunque son pequeños, pero muy estables, muy seguros. Bueno, ahora vamos un poco más deprisa para verla hasta el final. La partida va a ir muy igualada en todo momento. Y hay que decir que ganó negras por medio punto gracias a que en el año en que se jugó esta partida, en el año 2000, el komi era todavía de 5 puntos y medio, no 6 y medio como suele ser habitual hoy día. Y esa diferencia de un punto fue la que dio la victoria a Imamura, que jugaba con negras. En este momento, el cuadrante superior derecho está vacío de piedras blancas. Se supone que está esperando el momento para invadir. Y es ahora. Entra en Sansan. Y consigue vivir. Negro entrega esas dos piedras en la izquierda,
porque blanco debe capturarlas y son puntos o movimientos que debe utilizar. Da la impresión de que todos los movimientos son muy medidos, calculando muy bien los puntos que se ganan o pierden. Están jugando el yose y cada punto es decisivo. Blanco está utilizando el sente y ahora negro igualmente hace lo mismo. No defiende arriba a la derecha, sino que captura esas piedras. El juego continúa por la izquierda. Aquí negro consigue un seki en esa esquina superior derecha, que quizás sea lo que le ha dado la victoria, porque haya quitado al menos 6 puntos al blanco. Está siendo un yose magistral. Ambos jugadores están aprovechando sus movimientos en sente y arañando el máximo de puntos posible. Cuando una partida se pierde por medio punto, como es en este caso, puede pensarse que el yose ha sido decisivo. Ese ko de la esquina es muy importante porque si lo venciese blanco, ganaría. Pero negro ha defendido y la partida acaba tapando ese ko blanco. 10秒. 黒16-4, 右上隅星。10秒 20秒。白4-4、左は隅星。10秒。20秒。黒16-16、右下隅星。黒番の今村俊哉九段です。 NHK 杯も含め早碁棋戦での勝率が際立っている昨今、今年は大きな収穫がありそうです。2回戦では小林泉四段、3回戦では東野弘明九段を下しての準々決勝進出です。関西棋院所属です。10秒20秒。黒6-17、小ゲイマにかかり。白番の小林光一十段天元五世です。昨年は天元位をストレートで防衛し、早碁棋戦も含め現在五冠王。今年も次なるタイトルを狙っていることでしょう。2回戦では大竹英雄九段、3回戦では秋山二郎七段を下しての準々決勝進出です。白3-14。皆さんこんにちは。10秒。ご覧のように今日は準々決勝第3局、
小林光一十段天元五世対今村俊哉九段の一戦をお送りします。最後までごゆっくりお楽しみください。では解説者をご紹介しましょう。龍志君七段です。よろしくお願いします。今日は小林五冠王と今村俊哉九段の一戦ですが、どのあたりが見どころになるでしょうか。そうですね、まあ古風的には非常に対照的な2人なんでね。対照的なんですか。まあ、小林先生は足早にこう地を先行するっていうタイプで、はい、まあ、今村先生というのはどっちかといえばその厚みを張っていくような子なんですよね。それが非常にね、まあ、序盤からこうどういう子が見れるかっていうのは非常に難しい。今期の NHK 杯もお二人その棋風を生かしてここまで勝ち上がってこられましたので。ああそうですね、はい、非常に楽しみですね。はい、ではよろしくお願いします。今村九段の先番ですね。今村九段は厚みを生かしてじっくりということは、黒番と白番ではやはり黒の方が打ちやすいということはあるんでしょうか。いや、まあ、まあ土地でもうまく打てるんでしょうけど、あんまり関係ないでしょうね。そしてこちらが割り打ちですね。あ、ここですか。はい、この割り打ちというとこどうしても星下が中間なんですけれども、はい、一路こちらへ寄せるというのはどういう考えなんでしょうか。そうですね、この辺は難しいところで、まあ、こっちに割り打ちしますと、はい、これは、まあ、大々の場合はこっちから詰めることになるんですよね。この構えを生かして、これを生かして、はい、まあ、それで、まあ、かかったりこう開いたりすることになるんですけども、はい、まあ、こうに打ったっていうのは一応黒としてはこっちから詰めても、こっちから詰めても両方あるんですよ。これですと黒も悩ましいわけですね。で、まあ、そうですね、この手も、まあ、結構見られますけどね、はい、非常にまた未開発の分野という感じはしますね。はい、ではここでトーナメント表をご覧いただきましょう。では左の方からご覧ください。準決勝へは3連覇を狙う依田紀元 NHK 杯が今期も勝ち上がっておりますね。黒17の9。そして右の山では今日の勝者は準決勝で龍志君七段と対戦します。龍先生どちらが勝ってこられた方が。いや、まあどっちも大変な時です、うん、実戦はこちらから詰めました、はい、そして二間引きですね。そこでこちらへ締まりですけれども、これはなかなかね、柵の歩いてというか、よくは見かけるのはこちらでこうコスミつけて、はい、まあ、を見かけるんですが、それよく ありますね。こうやって飛んでね、はい、一応まあここに詰めてやるんでこういうふうにまあ攻め立ってるのが普通の発想なんですよね、そしたらまあ白でも飛びになるんじゃないでしょうか。でこの2手の交換はまあ普通はまあ得と見るんですけど、はい、ただまだこういうふうに打ってあっても下辺はまだ地じゃないですよね。あ、これはまだ白からいろいろこう入るところがあるんですね。はい、三々で、でまあ一応これを飛びになったことによって、はい、まあ、ここの石がちょっとこうまたこう守んなきゃいけないっていう感じ。あ、こうとか、はい、はい、なんでまあこれはこれでまあ一局なんですけど、一つこうひねってみたんですね。非常にね、まあ、柵のある一手という感じですね。かか、はい、ここで白はこちらへ大ゲイマに縛って、そしてここへかかりですね。10秒。白も手を抜かれたのですぐこちらへ何かということは。そうですね、まあ、この大ゲイマなんかね、はい、僕なんかまあとりあえず手を抜いたから両借りしてから考えそうですけどね、はい、とりあえずね、まあ、これでまあどうなる。ただ相手がこれを待ってる感じなんで、あ、一応ちょっと白3の5、うん、ちなみにまた難しいところですね。これこう閉まってある場合にここにかかるというのもそうですね、まあ、こっちの閉まりと、はい、あ、大ゲイマとではまた、はい、違いますね。黒ゲイマと大ゲイマだと、はい、実戦はコスミツケの伸びになりましたけども、うん、10秒。これで、まあ、挟んでいくんでしょうね、これ挟んでもうすでに閉まりがあるのでいいんですね、ええ、そうですね。ただちょっと大ゲイマの間はちょっと薄いんですけどね。あ、今のところは大丈夫っていうことなんでしょうね。はい、25秒。28秒。白3の9。ここで黒はどうするんでしょうか。10秒。うん、
そうですね、あの扇間の間をね、薄みをつく手があるかどうか。あ、すぐに20秒、うん、まあ、しかしすぐには大変かな、まあ、ちょっと難しいところですけどね。はい、うん、黒5の9押しですね。うん、野村先生らしい手ですね。今の打ち方が非常にこう自信にあふれた感じがしましたが、うん、まあそういう感じの手でもありいい感じの手ですよね。あ、今の帽子は、うん、こう白に何か地を与えてしまうような気がするんですが、そこそんなには、うん、まあ、左側はね、はい、入っていくような方にはならないと思うんでね。ああ、あそこは白地にさせても構わないということですか。狙いはあの白の大ゲイマの構えなんですか。そうですね。あと、まあもう一つはその墓地た場所にね、はい、白に飛ばれるのはちょっと嫌っていうか、黒にゆだりを持たせたっていうんですよね。あ、はい、20秒。あ、これを打たずに白にここへ飛ばれてしまうとちょっと。そうですね、まあ、いずれ白この黒はなんかと動かないといけませんからね。はい、というとこなんですけどね。黒5の11。あ、なるほどね。こう受けた時にさらにこうつけですね、はい、早くもこう手厚い打ち方がね、見られましたね。はい、ここは何か入っていくとするとどの辺りでしょうか。まあ、3-3とかね、3-3、これですと、これはね、多分大ゲイマにあるんで、こういう風になってね、こうなった時妥協するぐらいになっちゃうかもしれないですね。あ、これなんか下がったりするのはね、はい、頑張るとこれが広すぎるからちょっと大きく切られちゃいますね、こうやって。こういうふうに、はい、ちょっとこういうのとではだいぶ違うんですね。はい、10秒。こういう狙いが残ってるわけですね、うん、実戦つけた時に割り込みですね、うん、なるほど。つけにはこう跳ねようとかって格言があるんですが、はい、跳ねますと伸びぐらいになりますね。ええ、まあもう一回なんかこう受けなきゃならないんですけど、はい、28秒。これよりも割り込んで、はい、まあ、これもしこういうふうになれば次になって、これでまあ先手取った方がいいと見てるんですね。あ、これでもう白先手なんですね。はい、だから黒はこっちから切る手があるかどうかを今これをしてると思うんですけどね。こっちから、あ、はい、今村俊哉九段は2回戦で小林泉四段を破ってるんですが、今度はお父さんと対戦ということで、なるほど、どうなることでしょうか。まあしかしあれですね、両方と渡るっていうのは相当大変、相当珍しいことですよね、親子と、ね、今までのことであったのかな、あまり聞いたことないですよね、うん、あと平成元年には、初のタイトル戦で五世戦の挑戦者で、はい、やはり小林光一当時五世に挑戦されたんですね。黒6の10実戦も上からですね。白4の10次、うん、やっぱり下を切っていくような小歩ではないんですよね。あ、10秒。あ、もうそんなにいろいろやらずに手厚く、うん、というか、まあ、あの下切っていくっていうのはちょっと発想としてはね、20秒。ちょっと非常に険しいっていうかね。あ、布石からだいぶ、うん、25秒。おそらくちょっと無理なのかもしれないですけどね、大体が。あ、そうですか。28秒。今村九段3回目の考慮時間に入りました。残り7分です。今日は小林十段が対局ですので、泉四段はお休みですね。小林十段は本当に、昨年の早碁棋戦も含めて5つのタイトルを取られているわけですが、うん、すごいですよね、それ。そして勝ち星も40勝と、うん、まだ充実されてるんですね、ものすごい。あ、はい、普段はインターネットとかでも随分とこう打たれてるそうですね。あ、そうですか。それはまだ珍しいっていうか、あの、もう割と一時ずっとやってたんですけどね。あ、そうですか。もっとも自分の名前を伏せて。あ、違う名前で、うん、そうです、それはさすがに先生もそうやってるのかな。あの、いろんな名前持ってるそうですけど。あ、そうですか。はい、まあ、仲間ではそれを見て小林先生だと分かるらしいんですが、さすがに、はい、こう見れば分かるんでしょうかね。あ、それもあるかもしれませんね、うん、実戦は上の方次ですね。早くもね、古風が分かれたっていうか、はい、
白4の8コスミ。これは白裂いていこうとしてるんですか。様子を見てるだと思うんですけどね。様子を見たいどう受けてくるか、はいはい、まあ、ただ単純にねこういうふうにつながるのはここでまだ聞かされますからね、これはちょうどここが桂馬の急所になってるんですね。これはちょっとここの薄みをねカバーしながら聞かしちゃうんで、はい、ちょっと辛いですね。これとしてもだからそういう形にはちょっと辛いんで、どう受けたらいいんでしょうか。工夫したいですね。例えば普通になんかこう受けたりするのも、まあ、その形だとちょっとね手切りの負担が残っておりますから、はい、うん、ちょっと形がしにくいかな。じゃあ飛んだりするのもやっぱり何か聞かされちゃいますか。そういう方がむしろ白にとってはむしろ難しいかもしれないですけどね。あ、そうなんですか、うん、黒6の6、そうですね、剣飛び。ちょっと相手にやっぱりね、この次の一手を与えるのはやっぱり良くないですからね。あ、相手もやっぱ悩むに打たないと、はい、10秒20秒。白10の3。白も本当に足早にどんどん展開していきますね、うん、やっぱ予想した通りに地を稼いで、はい、20秒。次は黒どの辺りが伸びてみたいんですけどね。あ、左側の、はい、あの切りのあるところです。最後の考慮時間に入りました。残り5分です。ここで黒考慮時間ですけれども、はい、これ伸びてみるのどうでしょう。あ、伸びられるとなんかここの間が薄いような、はい、まあ、これつけられちゃうとね、あ、手を抜くと今度怒られて、はい、こう切りに行きますと、いや直接行くのは大変かもしれないけど、ここでまあ切るような手も多少ありますね。こんな手があるんですね。これを取りに行くと今度こちらから出られて困りますね。まあ、こういうような手があるんで、白としても多分守りぐらいになるんじゃないでしょうか。あ、ここへ、はい、したらそこからまあゆっくり考えようかなと。あとまあこっちような攻め当てるとこね。あ、はい、どっかまあいろいろありますね。ただまあこれは一回打ちたい、ね、これは無駄のない利かしという感じですか。利、ね、まあ、かないのは気持ち悪いですからね。あ、これに対して、うん、はい、黒15の14帽子。この二間開きに対して上からなんですね、うん、これも野村九段らしいですね。手ですか。まあ、スケールの大きな出っていうのかな。先ほど の解説では竜七段は下から桂馬の、まあ、まあそういうのってもありますけどね、はい、こういうふうに来られますからね。一応上から行くと、はい、小林十段にとっても割と満足な展開なんでしょうか。うん、今のだから黒の桂馬はね、白に迫ってる手ではないんですよね。要するに根拠は奪ってないわけなんでね、はい、だ自分の下辺を広げようってことなんだけど、はい、それがまとまるかどうかっていうね、ああ、これはまださらに二間ですね。今村流ですね、これは。はい、10秒。20秒25秒28秒小林光一十段1回目の考慮時間に入りました。残り9分です。今日のお二人は小林光一十段の7勝4敗ということで、ああ、平成元年にそのタイトル戦で小林十、うん、当時5世が3勝1敗で防衛されていることがありますから、タイトル戦は1回だけなんですね。はい、ここで、白の考慮時間ですけれども、ここに行ってこの模様を広げようということですか、うん、いやいやでもね、なかなか発想ですね。
さすがの発想ですね。この石を生かしてるんですね。40秒。なんか僕なんかこうちょっとなかなか打てないんですね、こういう手が。確かに自分の世界は広げてるんだけど、相手にちょっと響きが少ないから、心配になっちゃうんですよね。はい。で、これやっぱりこういうふうに打てるっていうのは強いですね。白8の17。白打ち込みですね。うん、白もそろそろ、はい、深く入っていかないといけないですか。そうですね。ターンをこのまま承知するわけにいけませんからね。はい。打ち込むときはあの3線に低く入る方がいいでしょうか。そうですね、この形はそこに入っていくのはね、大体あのこの形の定型なんですよね、はい、よくその1路上の4線に打ち込む方がいるんですけども、あ、それはちょっと間違いでしょうね、やっぱり、はい、こう打ち込んでしまうと、ね、渡られてしまって、うん、これがなかなかうまくいかないんですよね、はい、まあ、出てみても下がられて、これは切られちゃうのでこうなりますね、はい、あ、これじゃちょっとやってないですからね、あ、はい、これはあまり模様を消してないんでしょうか、はい、こちらに入るのが厳しいんですね、うん、まあ、白も徹底してますよね、地を稼いで真ん中囲ってみろということで、はい、まあ、第一感はツケなんですけど、はい、これはまあ伸びていくんでしょうね、まあ、主張が良ければ割り込んでいくんですけど、この場合ここに主張、主張が悪い時は今度こう切られて、はい、取ってこれは主張が悪いですからね、この主張が黒が待ってるんですね、はい、だんだん伸びていくんでしょうけど、繋いで、で、まあ、この日になって押さえて、まあ、このような変化になるんですよね、はい、何ですか、野村君、はい、引き続き7回目の考慮時間、まあ、こんなように変化になって、ここでもう白も生きてしまうわけですか、はい、まあ、それで渡ってるってぐらい、はい、まあ、仮に、まあ、このですか、ですかね、これ仮にこんな風になったとして、まあ、黒に白は稼いだんだけど、まあ、一応黒にこういう大きな厚みができてるんで、はい、ここがどのぐらいまとまるかっていう勝負になってきますね、こうやれば、はい、これはこれで白もこれ立派な稼ぎなんですけどね、あ、はい、先ほどの話ですとこれがこう、うん、ちょっと言ってそうなる場所なんですけどね、はい、うん、そうするとかなり深いんですね、はい、そうですね、全体的に石が生きてますね、ただこれだとね、囲って果たして勝てるかどうかっていうね、そういう形勢判断も関わってくるんですよね、あ、で、白の方へ付けですね、はい、それがね、一つの利かしの意味あるんですよ、はい、あ、先ほど、こう押さえた時に下につけて、今度こうつけていって、これ一本がこちらに対して、そうですね、こういうふうになってこうなりますね、まあ、さっきと同じように進んだときに、はい、伸びたとして、こうやってこうなったときにこれが働いててね、こうやるのを抑えられて、あ、今度は抑える手が、はい、こう切られますとついてましてね、あ、これは、まあ、これいろいろありますからね、で、ちょっと切りとかあって、あ、実践も同じようになってますね、はい、その一本がね、非常に策のある一手なんですよね、あ、抑えて実践つけになってますけれども、はい、で白も怖いからといってここでこう飛んだりするのでは、そうですね、まあ、これはちょっとやっぱり、まあ、こういうふうになってね、はい、隅が大きいんですね、そうですね、あんまりこう広むとやっぱり地合いが起こってないですね、16、割り込み、これ割り込み、あ、これは主張が悪いと言っていた割り込みですが、10秒、そうすると今度はこれはまあ切っていくしかないですね、これは、あ、下を切っていきますか、20秒、あ、下切りですね、不調なり作戦で打ってきたのかな、黒9の17、切り、白9の15、まあ、これはね、星に1回つけてある手がね、ちょっと悪手になってるんですよね、逆に、あー、今度取った場合は、はい、はい、白10の17、切り、こういうところで都合か一目取ろうか悩むんですが、あ、大体こういう場合はね、取らないと、取った方がいいんですか、黒の17、一目取り、なんかそこで当てられるとちょっとムッとくるんですけれども、つなぐと上から利かされますからね、白の石が軽くなっちゃうんですよ、あ、そうですか、当てを利かされてもここはつないだ方がいいんですね、ところでこれで白どうやるんでしょうね、これまた難しいとことね、はい、10秒、
20秒。何か主張あたりとかあるんですか？25秒。いや違うね、そういうふうに。あ、伸びて。白11の17、伸び。あんまり見ない打ち方なんですけどね。あ、そうですか。うん、10秒。まあ押していくんでしょうね、上、上。そうそう。あ、黒10の15。下辺に右に開いてよってことかな。あ、下辺でもしのいでしまおうと。はい。10秒。これは珍しい打ち方ですか？珍しい打ち方ですね。はい。臨機応変の打ち方ですね、本当に。20秒。白14の16。こういうところは黒どう受けたらいいんでしょうか。20秒。実戦、まあ、突き当たりですね。やっぱりあのつながる格好を、ね、作らないとやっぱり黒も、ここはちゃんとつながってないといけないですね、はい、10秒。白もちょっと薄いことは薄いですね、この打ち方は。あ、そうですか、はい、20秒。まあ、下辺が死ぬことはないでしょうけどね。あ、ちょっといじめやられるんじゃないかなという。28秒、はい、うん、白17の13。10秒。20秒。うん、ちょっと伸びか。10の14、伸び。これはまた今村九段らしい一着ですか？らしいですね、慌てないですね。ここはやはり白から跳ねてこられるような。いや、すぐにはないんですけどね、まあ、本手とは言うんだけど、どういうもんかな。12の15、桂馬。だってそういう手だとね、あのお互いに楽なんですけど、あの黒も一応ここで攻めたい場面で あったんでね。あ、下辺の押し、はい、それが本手になるのか、はい、ぬるい一着になるのかっていうのはこの展開したいんですけどね。ここでもっと行く手があるんですか？まあ、例えば、まあ、こういう手じゃなくて、まあ、こういうふうに、まあ、こういうふうに張って伸びるというかね、すぐ止めに行って、こういうふうになればね、ここに行っては、まあ、一応省いて打てるわけなんですよね、しばらく、はい、じゃあここで何か、まあ、こういうふうにやってくるんでしょうかね。知っててね、これは取られることはないんですね、うん、まあ、切っていけば、はい、まあ、戦えないことはないと思うんですが、うん、じっくりと伸びですね。いや、なかなかね、こういう手打てないですよ、うん、そうですか、うん、自信がある一着といいんですけどね、はい、ここで黒考慮時間ですけども、こうなった以上は何か止めるんでしょうか？いや、そういう手じゃちょっと、まあ、まあ、こうね、うん、これはまたどうなんでしょうね。40秒。まあ、こんな感じかな。このままでは白も気持ち悪いんですね。うん、まあ、なんか生きるぐらいでしょうけどね、どっか。はい。こすんで跳ねてますか？あ、こうやって。まあ、軽にこんなふうにね。ちょうどいいところに滑ってる。50秒。はい。ちょっとしっかり止まってね。いい字ができるんですね。今村九段、なんかないかな、うん、これもちょっと黒悔しいんでしょうか。はい、そうですね。続けて考慮時間ですね。あ、もう今村九段は残り1分となってしまいましたね。うん、今の伸びなんかね、今村先生らしいって言えばらしい一着ですね、はい、うん、この伸びです ね、 ですね。ここで考慮時間を使っておりますが、何かいきなり中から行くまでとかはないんでしょうか？例えばね、いきなり中、まあ、ここに一回出てみてね。あ、はい、押さえますね。押さえますと、あ、これ覗くのが、まあ、まあ、こういう手もありますけど、はい、これが得意になるかどうかっていう問題なんですよね。押さえてね、この時こっち渡られますからね、はい、これも捨てちゃって、
はい、こう渡っちゃえば白も悪くないわけですね。これとこれがつながるの大きいんですよね。こっちの一面また効かなくなってるから、はい、これぐらいなら白成功なんじゃないかな。あ、白黒一旦のぞきですね。10秒。20秒。25秒。28秒。小林中段2回目の考慮時間に入りました。残り8分です。はい、ここで白も考慮時間ですけども、この覗きにしばらく考えておられるということは、まあ、ほっておきますと、まあ、これを一回打ちまして、はい、こういう手がありますからね。次切る手が今度取るとこちらが切られちゃいますね。はい、すね、次ぐらいになりますか。これはやっぱり厚ですからね。はい、まあ、これはなんか防ぎたいんですが、どうやって防ぐかって問題ですね。あ、まあ、続くのは正直なんですけど、まあ、こういう働いて方がいいかどうか。40秒。あるいはまあこっちから打ってこれを、これでも防いでますか。ね、誘って下がってるかなという、はい、まあ、いろいろありますね。50秒。これどれがいいかを今悩んでらっしゃるんですね。はい、あ、しかし手を抜きましたね。ですか。中央へ一間飛びですね。うん、右辺は黒から切られてもいいですか。ね、ちょっとね、黒の切り方がちょっと良くないんですよね、実は。あ、これは打たなきゃならないんでね。これはあんまり良くないじゃないですか。これは本当に悪い手なんですよね。こうやった時に、これ一回当てられた時どうやるんですかね。あ、渡りが残っちゃいますね、次につなぐと。もしこう継ぐと、これで渡りが、まあ、これ打っておいて渡られちゃいますね、これ。あ、これで渡りが、はい、これ渡られちゃね、取っても損してるんですね。これ大きい字ですね。はい、実戦は切りませんでしたね。一間飛びに、はあ、なかなかこれは落ち着いてますね。あ、そうですか。うん、25秒。うん、僕にはとっても打てないですね、こういう。あ、でも、なんか遅れてるような気がしてね。小林中段3回の考慮時間に入りました。はい、残り7分です。これじっとしかし我慢されると白もやらもんなのかもしれないですね。焦ったりするもんなんでしょうか。いや、僕がこれも黒持ったらね、この辺ですでに焦ってますけどね。あ、はい、地がないですか。地では白がだいぶリードしてるんですか。うん、これは地合いでは大分差が離れてると思うんですよね。あ、そうですか。そういえば黒の地らしき場所というのは、ただここにね、模様があって、あとまあ白の地が大将ないだろうということなんですよ。はい、我慢できるっていうのは非常に強いですね。うん、ここへ飛んで白への狙いというのは、今度ね、こういうふうにつけたりする手があるんじゃないでしょうかね。これ跳ね出しますとね、ここに打ってね、こうやると、はい、切りましたね。これはダメですから、はい、取っただけ打ってて、これは非常に大きいな、全部取られちゃうと、はい、はい、白18の10。それでこれに対して白はコスミですね。コスんで手を入れましたね。さらに抑えですね。18の9。抑え。これですとまだ右の白に対しては何か、まだつける手がありますね。あ、つけていく手が同じようにやってね、はい、それをなんか防ぎたいですね、白もね。あ、やっぱりつけられる手は大きいと思いますね。そうですね、やっぱり一本覗きですね。あ、そうですね、それ14の12。10秒。ここでつけるのはちょっと無理になりますからね。あ、つけというのは、あの、先の手ですね。はい、ここにつけますとね。あ、今度今つけるのは、あ、まあ、こうやりましてね。15の12。出てこられてね、切りが先手になりますから、つなぐと、はい、ここで切られちゃいますね。これはなんかバラバラになってしまいますか。取った時にこっちが取られて、さすがにこれはちょっと、で実戦こちらはコスミです ね、はい、ね、したらなんかコスミぐらい打ってるかなって気がするんですけどね。やはりこれ手を抜いてこちらつけられると、まあ、こうやるのは切るんですけど、ええ、こんな風ですか。あ、ちょっと辛い気もしてますね、これは。これが先手で打たれてしまって、うん、ただこれもちょっとあの筋の悪い手なんで、
こっちが良くなりますからね。あ、はい、うん、何かこちら白から打つとするとどこに打つんでしょうか。うん、だからそれが非常に難しいですね。はい、一応、まあ、まあ繋がれば一番いいんですけどね、それがちょっと無理ですからね。はい、ここはこうつけてもなかなか渡れないんでしょうか。さすがに渡れないでしょうね、跳ね出されて、取られて。あ、こうやるとこうはみ出してこられちゃうんですね。逃げるとつがれて、まあ、これ ずっと出られてここが切れちゃいますからね。あ、はい、うん、なかなか単独では渡れないんですね。うん、渡れればいいんですけどね。はい、大体渡られたら黒はダメですから、これ逆に言えば。うん、コスみましたね。はい、白17の17コスミ。黒16の17押さえ。10秒。白14の18一間飛び。10秒。これで右下は一段落と見ていいんでしょうか。いや、もうちょっと追求したいですね、黒は。コスミつけたりして。ですか、はい、このままでは白から渡りが残っているんですね。あ、コスミつけましたね。うん、そうですね、渡られたら地も大きいし、これとしてはちょっとつまんないですね。このコスミつけに対しては手を抜きづらいんですか。いや、手を抜けますけどね、真ん中に逃げちゃうんでしょうかね、コスミとか。あ、はい、じゃあ黒は随分溜めて溜めてますね、力を。あ、じっとなんかしてるっていうか、どこかでじゃあ爆発する機会を。うん、あ、桂馬まで行きましたね。白10の12。そうですね、2目に多少の足が残ってるから。はい、白2目ここまで足を伸ばせるんですね。10秒。はい、これですと黒も切ってはなかなか行きづらいと。そうですね、うん、20秒。黒4の15、ね、つけ。つけからですね。これはいい手ですね。あ、そうですか。あ、こういうところは下をつけた場合は何かこうやったりしなくて、こちらの方が、ね、やっぱりここは結構強いんで、これも白も伸びてちょっと来れないでしょうね。こうやってきたら、あ、もうこちら行って、ね、これが危なくなりますからね。あ、戦っちゃう。最後になるんじゃないでしょうか。あ、つなぎですか。白3の16つなぎ。これはまた何か後続手段があるんですか。まあ、ね、はい、まあ、押さえた時継ぐとは限らないってことなんですけどね。あ、こうやった時に、うん、あそこには打たないってこと。あ、はい、まあ、次の方がなると辛いです。こうやってしまうとこれを利かされてしまうわけですか。20秒。ただそれだとこれが効きそうなんだけど、一丁いたな、うん、25秒。一丁いたのかな。28秒。黒13の14。つなぐ一手でしょうね、これ。あ、はい、ただ継いだ時に黒はどうするか。下辺の白というのは結構攻めれそうなんですか。20秒。白12の14。いや、結構ね、味悪い手が乗ってますよ。あ、そうですか。ここに手ってね、一回押さえますね。押さえますとここに切っていく手がありますね。え、切る手があるんですか。なんか取られそうな気がするんですが。あ、これコスミつけがあるのでこっち使わないといけないんですね。はい、まあ一応これは20秒ほんのね一例なんですけど、打たられちゃいますか。これでここにするのも白大変なんでね。はい、あ、いきなりここに切る手があるんですか。一応、お、すごい手打ちましたね今。あ、そうです。ここにつきましたね。あ、ここへつきですね。あ、これはまた今まで貯めてるものなんかこう全部出してる感じ。もうこのままではもう我慢できないということ。いやいや、我慢というか、もともとそういういずれパカしてやろうというね。あ、はい、いや、なるほど。これはね、これなりに非常にね、筋ですね。ここが一つの筋なんですか。まさか好調にはいけませんからね。
うん、まあ実際ぶつかりましたけどね、はい、これ伸びてって11の12上に伸びてね、ヒリをちょっと睨んでるから2目は逃げ出しにくいと。あ、なるほどね。あそこは覗いてからつけるというのが一つの狙い。うん、筋ですね。はい、うん、下辺にさっきの手も残ってるからね、白もそんな気持ちよくない格好ですね。あ、そうですか。25秒。黒12の11。白もすぐ何かつないだりするんですか。そこはね、非常に打ちにくい場所なんですよね、白からの。あ、白からも、はい、今すぐ切る手はありませんから、上から当てて、あ、逆に黒が、はい、取られちゃいますから、はい、黒は間接的に2目を取ってる形になってますね、これは。はい、2目逃げ出すと、今度その切りが出てくるっていうことで。で、単に飛びですね。白10の10。そうですね。一間飛び。でもこれの白がまだね、生きてないから、なるほど、黒は、黒もなかなか、これからの攻めが楽しみになってますね。20秒。そう、それがね、ほぼ効きですね。はい、先にがっちりと。10秒。なんか告げにくいんですね、そこはね、白もね。なんか打つの嫌ですね。20秒。取れんでしょう。まあ、やっぱりしょうがないのかな。あ、白、10の13。覗いてつけたっていうね、鼻につけたっていうのはなかなか構想でしたね。10秒。さて、この白どうやっていじめるのかと。20秒。上辺肩つきですね。もう遠くからこの一段を狙ってるんでしょうか。包囲も固めようと。10秒。なんか上辺の白もちょっと荒らしたい、で、そういうことだったんで。そういうことはまあ見てないですね、先生。あ、そうなんですか。そういうところは。20秒。これ伸びるんでしょうかね。こういう時はやっぱり狙いを一つに絞った方がいいですか。いや、ただね、この白はすぐに取りに行って取れる位置ではないんですよね。あ、だけど、あの、なんていうのかな、いじめないと自分もちょっと固まらないっていうのかな。あ、いじめた方が自分の字ができやすいわけですね。はい、そうですね。あ、そういう筋があるんですね。あ、それからつけですか。これは白どうするんでしょうか。筋で終わりますけどね。上から押さえますと。上から押さえるしかないでしょうね、形は。はい。そうするとどうするんでしょうか。まあ、切り違えるってことなんですけどね。こうやるとこう切っていこうと。うん、まあこう当てられてたらいいのかとかっていう問題ありますけど。実戦もこう押さえになってますが、これはこうですか。はい、取られてね。ね、まあ、下羽ですか。で押さえられて。ああ、これは隅取ることができるんでしょうか。まあこれで当てるぐらい打ってるのかな。20秒。隅の白も死ぬわけではないですね。死ぬわけじゃない。けどね、ただこの黒の仕方だと、この白、下辺の白攻めてる途中で寄り道ではありますからね。ああ、この白が厚くなってしまうとあんまり攻めが効かなくなってしまうと。実戦もつけてこう切ったところまでですね。これはもう白こちらから当てるしか。白絶対そう当てますよ。白8の4。10秒。20秒。黒5の4。解説通りになったんですね。はい、まあ、そうなるしかないですね。お互い気合いですから、ここは。下に跳ねるんだと思うんですけどね。あ、ここで。単にやってるか、下に跳ねるか。はい、10秒。
20秒。うん、単ってか。単に当てですね。あんま余計なことをしないタイプなんですよね。本当にこの碁なんかもそうですよね。直線的にいくっていう感じで。はい、10秒。なるほどね。この辺りに対しては白は、ええ、どうやんでしょう。なんか次にくいですね。はい。隅何か入れてるんでしょうか。コウにするのはちょっとさすがに白に戸建てがありませんからね。切っていく手が、はい、はい。28秒。あれ、あ、切りましたね。白5の3。どういうことでしょう。あ、下渡ろうってことかな。あ、これでコウじゃなくてさらに2線から当ててですか。しかしそれは辛そうだけどな。いや、わかんないですよ。戸建てがあるんでしょうか。10秒。下位に出るような戸建てがあるのかな。20秒。こうなら黒からもありますか。うん、ありますけどね。黒も25秒。右側の白にありますね。あ、はい。28秒。小林十段5回目の考慮時間に入りました。残り5分です。ここでこう抜いたところで考慮時間に入りましたが、これね、切ってこれは一応ね、まあ、つないで、ここ渡ってるんですか。渡れるんですけどね、はい、あ、実戦もこうなりましたね。うん、まあ、これは切って、結局、ここ次になりましたけども、5の2、つなぎ。やっぱりこうはちょっとできないという、うん、こうはちょっと3にね、うん、はい、10秒。これですとここから今つけていった、まあ、だけどこれで別に大したことないだろうっていうことなんでしょうかね。20秒。黒8の5、白8の3。そういうふうに言われたらそういう気もしますね。ただ地になってしまったという。あ、白はこれで安全な地に、うん、まあ、黒も固まりましたんでね。はい、うん、明るいですね、その辺の判断は。黒3の中五で、白2の中五押さえ。これは何か出て切るんでしょうね、これは。どっちを切るんですか。切るよ。まあ、多分上の方を切るんじゃないでしょうか。はい、切って取ったら当てるっていう筋で。あ、上から当てて、うん、20秒。黒2の14、蹴り。何か利かしにいってるという感じですか。うん、そうですね。まあ、どれぐらいなんでしょうね、これは。多分取る前に1本当てたりとか余計なことはしない方がいやいや、打った方がいいのかしょうがない。打った方がいいかもしれないですよ。あ、そうですか。取って当てられる格好もちょっと辛い意味あってね。あ、25秒。28秒。やっちゃうかもね、もやしと。小林中段、6回目の考慮時間に入りました。残り4分です。なんとか娘の泉に4段の敵をと思ってるんでしょうか。うん、今切ったところで考慮時間ですが、これこう取りますと、出てられましたね。こちらから、まあ、これつなぎましてね、これだとまあ切り一回打って、はい、一応こういうのが先手になりますね。あ、これは今度こちらから打たれると取られちゃうんですね。40秒、まあ、一応これは先手で打ってたということで、ね、非常にまあ熱いんですね、はい、やっぱり当たり打っちゃいましたね。白4の14、打っちゃいましたね、これ、はい、実戦当てましたね、はい、これ打ってからドライに下継いでよと。今度は下を継ぐんですね。そうですね。20秒。黒5の15、白2の16、つなぎ。今のところは一目取ったりすると、10秒。あ、一目取るのはまずいですね、あ、切って、切ってはわれて、あ、下張ってこられて取られちゃうんですね、はい、逆に取られちゃいますね、はい、
黒5の十四曲がり。本当に今村九段があくまで手厚くという感じですね、うん、そうですね。最初貯めてる分をね、どうじっくりなんかこう地に変換していくような感じですね、はい、25秒白5の十二。黒6の十一つなぎ。白はあちらを手抜けないですね。あ、これはまだ一手必要なわけですか、はい、当ててこられちゃいますね。ここに10秒抜くとこう来られて、これはさすがにね、ええ、破壊されちゃいますからね。こう切っても取られちゃいますね、はい、10秒つなぎますね。実践もこちらに白4の12つなぎ。いよいよね、はい、いよいよ黒は刀を抜くんじゃないでしょうか。10秒この中央の白に対してですか、うん、随分周り硬くなりましたよね。ああ、コスミツケ柄ですね。黒11の10コスミツケ。さっき言ったみたいにね、下辺に出て切るってが残ってますんでね、はい、下辺の白は一応根拠がないと見ていいんですよ。これは白から打つと生きてるんでしょうか。いや、それは生きてないんでしょう。多分白から打っても、あ、白から打っても目がないんですか、うん、白から打ったら目があったんじゃあんまり、あんまり、うん、対してね、はい、あ、へこみか。白9の11。あ、こういうところは伸びたりしない方が、いや、ちょっと辛いんですけどね。あ、伸びると覗かれて関係がなくなってしまうと。あ、はい、こう今はもう目形が大事ということですか、はい。20秒。黒11の9。ここでも伸びですね。重厚なことですね、本当に白は下辺に一眼ということは中央に一眼作らないといけないわけですか。さすがに下辺にね、先手一眼はあると思うんですよ。あ、先手で、はい、うん、そうすると中央に後手一眼あれば生きてるわけですね。さすがにこれは死ぬことはないんでしょうけど。あ、そうですか、はい、ただあんまり欲張ってね、大きく生きようとしたら危ないことになる可能性もある、はい、今寒いとおっしゃいましたけどね、ちょっと対局場が冷えて、そうそう、僕も前打った時ちょっと寒いと思いましたけど、確かに途中では言えなかったけど光先生くらいになると28秒。黒10の9。で打つ前にね、ちょっと暑いかなと言ったら今度は寒くなってくるんですよ。あ、不思議なもんですね。冷房がやっぱり強いんでしょうね。白い冬つけよう。冬も夏もちょっと機材の関係で冷房を入れてるんですが、あ、機材の関係で、はい、10秒。対局者は結構打ってるとこうカッカカッカしてきて熱くなるっていうふうによく聞くんですが、うん、度合いにもよるんでしょうねやっぱり寒すぎるとやっぱり集中力が乱れますよ、はい、白黒は出て覗きを決めましたね、うん、10秒。これはどうやんだろう。これを白が取れないとすると黒はもう右上だけの黒地、はい、ということに。20秒。右上だけで。でもそう結構大きくできそうですからね。あの一つでもう間に合っているということなんでしょうか。いやそれはちょっとわかんないですけど、もうちょっとベジミが効かないと黒はまた大変かなという気がしますけどね。はい。ここで、考慮時間ですね。これはまだもうちょっといじめないといけませんか。うん、もうちょっといじめないとやっぱりそんな 楽観はできないんですね、はい、いじめてここに黒がこう来るようなことになると、そうですね、例えばいじめてちょっとね寄せを得するとか、はい、ここちょっと辛く行かせるとかね、はい、こんな風にやるのはどうなんでしょう。ここに出てくられるのかな。これは止まってるんでしょうか。いや止まってると言えないんですよね。10秒。まあこうなって出て
うん、なるほど、止まってるに近いか。うん、実戦もかけましたね、うん、こうなってね、まあ、こう跳ねて、ただね、白もこういう風になって、これはこの黒がおかしいんですよね。あ、今度この黒が狙われる立場に、はい、そういうことがあるんでね、あまりだから黒もその一方的に攻めようとすると、反撃を可能性もありますね。はい、20秒実戦はここへ打ったところですが、そうすると今の見たくなるとし、今のダメですからね、今の黒はダメですね、28秒じゃあどっかで緩めるような、バイス集団7回目の考慮時間に入りました。残り3分です。こうやった時伸びる手がどうなんでしょうね。押さえてこうやってこうですか、はい、あ、これは今度こうやっても取りますね。取ってて大丈夫なんですね。いや、ちょっとわかんないですよ、この問題があるんでしょうか。大丈夫ですね、一応ね、うん、あ、白8の6、当てからですね、うん、10秒。でもね、黒のこの今までの打ち方っていうのね、はい、この多少甘さはあるにしろ、すごい一貫してるんですよね、作戦が。20秒。途中で崩れない。うん。途中でね、ちょっと違う星もってこう、黒、稼ぎに行ったりね。焦って稼いでしまうそうなんですが、ね。僕なんかそうすぐやっちゃうんですけど、はい、この一貫性がやっぱあるっていうのはね、一局通して持ってるんですよ。10秒。攻めるなら攻めると、はっきりね、決めれば。途中でやっぱり作戦変えたりするのが良くないんですよね。あ、そうですか、はい、なかなか難しいですよ ね。焦ったりするんですよね。血が足りないとつい焦って、うん、そういうバラバラではいけないんですね、うん、ですね。実戦は白伸びになって、なんか強がりそうな雰囲気ですが、うん、ま、そう、そこに出てきますね、やっぱり。これ多分タダで収められたらね、黒が大変だと思うんですよ。あ、じゃ、これは切っていくでしょうか、ね、やっぱりこれは相当な戦果がないと。あ、やっぱり今まで厚みに溜めたのが何のために溜めてるかわかんないですからね。これで、あの、はい、ただ厚みを張って終わってしまうと、うん、これでね、ただ大体終わるんじゃよく、大体いけないような、うん、はい、はい、切りましたね。黒8の8切り。10秒。白はあの切られた3目を助ける手はあるんでしょうか。うん。それをね、助ける、取られたくはないですけどね。はい。助けるとなるとどうなるんでしょう。白一段の方も心配ですね。白も非常に乏しくなりますね。28秒。白。10の5、コスミ。なんか切れるところをわざわざコスむというのが不思議な感じですが、うん、それがいいのかどうかは分かんないですね。ただ今度でも出てくるのが出ていくのがね、ま、当て込み打っちゃいますか、これ。いつのこと20秒上からも、うん、あ、声がさっと、はい、あ、実戦も打ってます ね。 そ, すね、それ打ってこれがね、まあ、こうなってればこう出てていくことがあったんですよね。ああ、これでもこうやる手はあるんですか。押さえるとこれ必勝になっちゃいますよ。あ、必勝なんですか、これ、はい、だからこれ緩むのはちょっといかにも気持ち悪いから多分潰れちゃいますね、あ、そうですか。だからこれでもこうやった時これがだから効くのが多分もし効いたとなると、ね、こういう効果になりますね。これは黒はちょっと得なんですよ。あ、効きましたね。これ打ってだから火炎を白9の5どう打つ か、 なんですか、ね、これで黒いじめに専念できるわけですか、うん、10秒。どこから攻めていくんでしょうか。一旦は自分が繋がんなきゃいけないですよ。あ、切られる可能性が、はい、自分も完璧じゃないんで。あ、中央の黒が心配ですね。おしくらい打ってんのかな。1、2、あ、そこか。そこ気持ちいいとこではありますけどね。やっぱりどうしても打っちゃうんですね、そこに。やっぱ10秒。うん、なんかいかにも気持ちよさそうに打ってましたね、
気分派の人はね、そういうところ、手が動いちゃうんですよ、ね、僕なんかそのタイプなんですけどね、あ、勝負に関わらず動いてしまう、そこに打てないんじゃちょっと合つきしないなってぐらいのね、ちょっと考えちゃうね。ただね、気分だけど、正しいかどうかはちょっと分かんないですね。あ、そうですか。で、結構俺は格好からしてね、これかなり戦果上がってますね。あ、そうですか、うん、真ん中がなんかこう上縁がね、なんかこう頭を叩いてる形になって、20秒1、2、3、4、黒7の8。でも白から真ん中切っていくような手はないんでしょうか。うん、まあ切れますけどね、黒は部分的には生きるんですよね。当たりが効いて当て込みが効いてますから。あ、上の黒は目があるんですね、はい、目がたっぷりあるんですよね、はい、なるほどね。やっぱり羽根が正しいですね。あ、そうですか、うん、20秒。そこ後ろから何か打たれると、うん、伸びが先手でしたからね。25秒、28秒。小林集団8回目の考慮時間に入りました。残り2分です。これもしかしてね、黒がこの子を勝つと、はい、ものすごい名局っていうことになるんじゃないでしょうかね、はい、今までの一貫性っていうのかな、部分的に見ればちょっとずつ甘くなってるんだけど、それを全部生かしてるんですね、全局的に。結局こういう最初の厚みが働いてるわけですか、うん、そうそう、全部働いてる石が、はい、こういう風になってれば大体ね、子はなんていうのかな、悪いことはないんですよね。す、全部石が働いてますからね、全体的に、はい、途中で方針が変わるというのが良くないんですね、うん、だから途中で地に変換したりすると大体細かくね、やられちゃう可能性が大きいんじゃないかなと。40秒。ここで白番なんですが、うん、では生きに行くんでしょうか。ここでだからここに打ってね、黒を切断したいんですけどね。50秒、はい、うん、55秒。これで58秒、普通に切られちゃうんですね。小林集団引き続き9回目の考慮時間になりました。残り1分です。まあこういう風になってね、こうなったとしますか、はい、まあ、これが先手にならないのかな。これはこれかな、いろいろあるって分かんないですね。この黒が生きてるかどうかもちょっと分かんないですしね。まあ大体生きてますね。でも、あ、そうですか、うん、でもこれ入れないでね、ここに食ってもありますね、よく見るとこちらに外して。40秒。あ、はい、これはこれで生きられちゃうんですが、生きるということもあります。はい、だからまあ黒は別に切られても問題はないんですけど、白は一応切っておくには、切っておきたいですかね。10秒。難しいですね。小林集団の最後の考慮時間に入りました。残り時間はありませんか。ここで白も時間を使い切りましたね。うん、なかなか容易ならない格好だと見てるんですよね。あ、さっき言ったみたいにね、下辺できるようになってかったら、両者すごい集中して読んでらっしゃいますね、うん、40秒。石の死活だけじゃなくて字の計算もしなきゃいけないので大変ですね。2、3、4、うん、やっぱりそこに一回行ってみたいよね。解説の予想通り、はい、そこに一回だとちょっと面白くないですよね、白としても。あ、切ってみないと、うん、10秒。20秒。1。うん、そうそう、そういう数字ですね、黒ね。あ、これは羽よりもこちら飛んだ方が。そうですね。黒8の12。10秒。20秒。1、2。白8の11で
10秒。20秒。1、2、3。黒7の十二。ここで白が切るとお互いにこう、はい、切れてる格好ですか。まあ、ここまで来たら切るしかないんですけど、はい、まあ、とりあえずあの後手一眼を確保して、あ、ここに来て後手一眼を、はい、これは黒はどう切るんでしょうね。これは打たなきゃなんないのかな。ちょっと打ちにくいんだけど、これを打ちますと、まあ、これで一応マクヒン打ってばいけるんですね、はい、ここだけで目がありますね、はい、白もこれが取れる格好ですので、後手一眼、まあ、だから白は、まあ、死ぬことはないんですよね、はい、まあ、例えば歌としてね、はい、どうか20秒、お互いに生き生きということに、はい、これでまあこっちをこっちにして、ん、はい、黒を切ったところで黒これは決めませんでしたね。あ、まあ、それいずれは決めないといけないんですけどね。あ、そうですか。単に、これを、はい、10秒。ちょっと決めたくないですよね、こっちから決めできればこちらから、ね、はい、はい、でも生きるためにはこれ打たないといけないんでしょうか、うん、だけどこれね、まあ、黒は生きたとして、はい、お互いに生きたとして黒はあのなんていうんですかね、三々をそのまま取るっていう戦法で一個かもしれないですね。隅に行って入れないで、うん、右上の隅ですね、5隅ぐらい打っちゃって四角い顔を作っちゃうっていうあ、ここで当てよう、うん、それ打たなきゃいけないですね、はい、黒7の7、うん、ちょっとそこはちょっと辛いところではあるんだけど、うん、ないんですけどもしょうがないですか、10秒で、これでまあ20秒。1、2、3。白10の4、一目取り。10秒。黒5の7。ここで白手を抜いて黒地を荒らしに行くわけにはいかないですね。いや、危ないんでしょうね、さすがに危ないんでしょうね、はい、先言ったように出て切るような手があってね、出て切るで、はい、うん、で、そのまましますか20秒。それはさすがに1、2、いですね、3、4。うん、やっぱりそんなもんですね、はい、白13の17。ここで問題なんですよね、はい、黒のとこに打って地にするか、右上ですね、小隅ぐらい打っちゃってね、上にね、あ、4線にですか、4線にね、止めて、はい、小隅というのはこちらですか、はい、これでもうこれに来ても、ええ、こんなふうに取ってしまうという、あ、もうまとめて、うん、これは考えられますね、これもこれだけ集まったらさすがに、あれもうそこに打ったんですね、黒4の18。地線は左下に下がりですね、これが大変大きいということなんでしょうか。大きいんですけど、はい、10秒。うん、だけど今大きいかどうかっていう、3。あ、そっか、白5の16。うん、なると大きい手でありますね、これ。A、黒下がった手ですか、うん、締め付けを見てますからね、A、あ、実戦こうなってますが、ただこれと変わったらもう手を抜いちゃうかなと思ったけど、あ、打って入れましたね、うん、黒7の14。これは黒から何か寄せが効いてるんでしょうか。まあ伸びてまして、A、その時まあ飛んでいけば一応こうなるとまた攻め取りで、ただこれちょっと一回緩んじゃったんで、あ、将来こういう寄せがあるということですか、うん、そうですね、だけどここに打って地に陣に行くと方が大きいような気がするんですけどね、白が先着しましたね、うん、白17、どうでしたかそれ。3、3。今度はこれに対して取りに行けないんでしょうか。うん、ここにあるのとないのとだいぶ違いますね、ニュアンスが、先に囲ってるかどうかでは、うん、おそらく今の真ん中受けた手は失着ではないでしょうかね。あ、20秒。1、2、3、4、5、6、7、8。黒17の4、
抑え。まあ姿はね。10秒。20秒。1、2。白18の4、羽根。10秒。ここは三三に入られると、うん、これ取れないですね。もう無条件では取れないですね。3、4。そうですね。黒18の5、抑え。だからね、あの さっき下がったのはいいとしてね、その出た時に受けた手はどうでしたかね。真ん中にこう一見どのですか、この手がね、はい、大きい手なんですけどね、もしこうに打ってこれ地になればね、これこそすごいですね。30目くらいの手ですからね、はい、これは多分まあこういうふうにやったらやられたら何個この辺が取れるんでしょうけど、はい、4目ですか。これで地になれるなんかに比べるとだいぶ自体ですよ、はい、価値が、はい、まあ、4個は大丈夫になりませんからね、はい、そうするとこれがひょっとしたら、いやいや分かんないですけど、うん、こうやってね、こういった時にこれ取りに行ければね、すごい地なんです。多分これ取れるんじゃないでしょうか、これだけ石があると、はい、で実戦は単にこうなりまして、羽打ってコスミでコスミつけですね。なるほどね。いやでもね、あの黒にはコウ立てが無数にありますね。これはコウで頑張ろうということなんでしょうか、うん。白は無条件できることはできないんですか。さすがにまあこうやってこうやってつなぐんじゃ、2、3、4、これに当たりにつなぐんじゃ、まあ白18のスペースが足りませんからね、こうつなぐのではこう、はい、こう置かれて、はい、で、こうやると一応目がないんですか、はい、こうやってこうなって、はい、曲がり種目ですね、はい、これ外はもう強いから大丈夫、さすがにこれだけあればね大丈夫ですね、はい、なんでこうにするしかないありませんかね、あこれはこうでも、2、3、4、5、先に伸びですね。なんでこうやって受けするんでしょうかね。3、12、ちょっと時間が追われたんでしょうかね。追われたんでしょうか。こうにしていいかどうかを今ちょっと見てるか、あるいはこうにしたくても形勢がいいかもしれないっていう、その形勢判断ですか。いやさすがにこれ20秒、あれ違いますね。黒淡々と寄せてらっしゃいますね。2の18、なかなかできないことですね。これはこれはもうこうにしなくても自信があるってことですかね。ですか。20秒。1、2、白6の16。白も付き合いがいいですね。黒6の15。今打たなくてもそこに押さえが効いてるわけじゃなかったんですけどね。白はね、はい、黒から詰められても10秒、先手ではないわけですね。これちょっと不思議な気がするな。黒はなんかこの白の締め付けが非常に大きいと見てるんですけどね、左側のね、はい、どうでしたかね。ドルフ羽ついできちゃいます。これ白から打たれましたね。おかしいのは気がするんですけどね。まあ当てついで10秒、形勢判断ができてるんでしょうかね。20秒。1、黒19の6、抑え。白19の4、つなぎ。黒悪いと思えば右上取りに行きますか、うん、こうにしてただこだてが良くないと見られたのかどうか。あ20秒。1、2、3。黒18の6、つなぎ。白16の3。目いっぱいですからね、これ白。白の字も、はい、
10秒。20秒、うん、1、2、3、4、5。黒コスミで受けましたね。12の4、コスミ。だこういうふうにやってみるとね、そこにコスミで置けば、隅は黒地と見てよかった場所をね、これ生きられてるわけだからね。すごい大きさですね。その代わりに打ったのは、あの左側の締め付けだから、多分これは理屈は合ってないはずですよ。そこにコスミで、これで細かいとしたら、そこにコスミ出れば黒勝ちだったでしょう。2、3、4、白10の8、黒11の8。その辺ちょっと分かんないですね。対局者のいろんな心理があったのかもしれないですけどね、はい、10秒。何しろ時間がないですからね、20秒。1、2、3、4、5、6、7、8。白13の13。白は一目を助けましたが、うん、はい、今のところも大きいところですか。非常に大きいで厚いところですね、はい、これは隅跳ねるのかな。下辺の二線のところですね、はい。黒17の18、羽。10秒。これで形勢はどうなんでしょうか。2、3。白18の18、抑え。10秒。なんかね、上をちょっと右上をね、はい、あんなに大きく切られちゃちょっと大変だと思うんですけどね、ちょっと分かんないですね。だから黒がそういうふうに打ったっていうことは自信を持ったっていうことなのかな。あ、形勢に、うん、右下は一線の羽まで打ちましたが、これは先手になるんでしょうか。はい、そうですね、まあ、あの慣れで打つんでしょうね。先手になるというね、あの掘り込む手がありますね。放り込み、20秒。あ、ここから放り込む手が取りますと、いや、当てて、これはこういうふうにやって放り込む。ここになりますね。これじゃ大変ですけどね。白17の13。それを決めて15の16。今度はもう大丈夫ですか。はい、大丈夫ですけど、一応まあ当てられて、こういうふうになるとこうやると気持ちが悪い。まあ単純にこうやっちゃいますね。はい、1、2、3、4。まあ掘り込んでこうやって17、10。これ2眼にされちゃいますね。目2つにされちゃいますね。これが効いても目が2つにこうなるんだけどね、はい、黒15の3、うん、やっぱり受けました。実戦こちらで受けましたね、はい、受けるときここで受けるのが頑張ってるんでしょうか。10秒、うん、ちょっとわかんないところですね。なるほど、正しいですね。でも、はい、これはまだ打ってますよね。10秒1、2、3、4、5、6、7。白12の3、つけ。10秒。どうなんでしょうね。しかし20秒1、2。これで勝ってるとしたらね、ええ、あのなんていうのかな、これで黒が勝ってるとしたら、もしあのこの時点でね、ええ、その野生の時点でだいぶ良かったっていうことになるんじゃないかなと。10秒真ん中の白が生きた時点で、うん、だから右上なんであんなに大きくしたのかちょっと不思議なんですけどね、20秒1、2。白14の11。10秒。
20秒。黒14の十、押さえ。10秒。20秒。1、2、3、4。白16の十、黒15の十、つなぎ。10�秒。20秒。1、2、3、4、5。白11の4、当て込み。黒12の5、つなぎ。10秒。だいぶ境界線もはっきりしてきましたが、2、3、どうなんでしょうか。5、6、結構ね、なんかわかんないですね、まだちょっとどちらとして計算してみたんですけど、まだはっきりしないところが、あの攻め取りのところなんだけど、ここはちょっと計算しづらいんですよね。黒が繋いとけば全部きっ抗形なんでね、2線にですね、はい。20秒。1、2、3。あ、今白から出ましたね。3の18。はい、こうなるとだいぶ黒字も減りますか。いや、そういうわけじゃないんですね。あ、そうでもないんですか。10秒。この形がね、はい、次ここに当て込まれますよね。これは1、2、3、4手の4手ですから、詰めないといけません。これでね、5、6、7、これが効くんじゃないでしょうか。そうするとこういうところが全部地になってくるんですね。1の19、で白は先にこれ放り込みましたね。はい、取りになりまして、1手かけましたね。白1の17、くすみ。寄せとしては方が今大きいところ、これね、打たないと当てられて、待てって当てられて取られちゃいますからね、この2個。あ、打たないとここから順番に打たれて、はい、これは繋ぐんでしょうね、黒はおそらく。はい、今度はこうやっても助かってますね。黒5の17。そうすると先手でこれが打てたことになりますか。まあ一応これでも打たないとこうやられて、今度もまたこう、はい、これは攻め合いが、攻め合いが欲しいんですよ。おかしくなっちゃうんですね。だから白は一応こう手で打ったことにはなるんですけどね。10秒。溜まって1、2、こうですか。そうですね、いいですよね。白2の17。これも黒助けないといけないんでしょうか。ね、これは大きいですよ。大きいですか。これね、面白い形ありますね。打っておいてね、はい、白手を抜いた場合ね、これどうなるか。なんか詰めていけないので一見手を抜いても大丈夫そうに見えるんですが、あ、黒打ちませんでしたね。黒2の5、つらい羽ですね。あ、これは羽1本ということなんですか。いや、ちょっと不明ですね。押さえると次はつなぎかな。押さえました。白2の4、押さえ、つないでおいてね。はい、これはこう白手を入れないと、はいよって。で、まあ跳ねてきますね。はい、20秒。1、2、3、4。黒13の15。はい、実戦はここに打ってますね。これちょっと続きやってみますか。はい、まあ、これで一見負けなんですけど、取れてるんですが、ここで諦めないで当ててみると、これ取れてますね。この4子、5目ですか。
で後に今度ここへ切ってまとめて取られちゃうんですね。こういう手があるし、これは石の下と。だからね、これ消えてるような気がするんですよ。白13の16、うん、あ、こんな手が残ってるんですか。これはもしかして両者勘違いしてる可能性もある。あ、実戦はこちらに受けてますね。はい。押さえてこちらへ。もともこれは先手みたいなもんかもしれないですね、よく見ると、はい、ね、あ、これがない、打たないとですね、これが後手一眼しかないので、はい、ペッてね、もちろんいってね。あ、ここは先手で目がなくなっちゃうんですか。20秒先手で一眼作んなきゃいけないんですけど、先手一眼はできないわけですね。あ、はい、白、うん、なるほどね、随分いろいろ寄りついちゃったな、これ。嫌なところがやっぱり残ってるんですね、白にとって嫌なところが。そうすると白一手何か受けてないといけないですね。そこに2目の切りが残ったわけですか、うん、厚く打ってるといろんな寄り付きが残ってるんですね、はい、厚く打ってるとやっぱりいろいろあるんですね、はい、黒12の18。10秒さあってね、この下辺左下ですか、そうそう、そう、つきましたね、これ効くんですよ。これが先手というのは一瞬うっかりしそうですね、うん、10秒。有名な詰碁の本とかに載っているそうですね、筋ですが、これうっかりしたらおしまいになっちゃいますね、はい、うん、そうそう、手を入れました。白2の中に10秒。20秒。黒12の2。10秒。20秒。1、2、3、4、5。白16の9。黒16の8。10秒。20秒。1、2、3。白19の9。黒19の8。もうこの一線の羽根継ぎなんかが大きいところですか。これ大きいんですね、非常に妥協性でね、はい、あ、逆に黒から、ね、黒が手って羽根が先手ですからね、はい、逆手っていうのはあの地がね、あのその打った手の倍になりますからね。あ、寄せの場合そうやって計算するんですね。そうですね。ここは放っておくと黒両当たりになるんですが、その手が10秒つなぐのが大きいんでしょうか。いや、今はそこより大きいところありますね。あ、中央2目切りになります。それ大きいんですよ、非常に。あ、この2目切りが、うん、こう打っておけばね、あの下辺の切り取りも先手になるんですよね。あ、これ下辺の切り取りと関係があるんですか。はい、ということかと言いますとね、まあ、ここからね、これ打ったことによってここからね、これが先手になったわけなんですよね。これ次これがありますから、手を抜くと今度放り込んで切られちゃうんですね、はい、こう継ぎますと、そしたらこれがね先手になるわけですね。まあ、これまだ打ちませんけどね、もちろん、はい、これが先手になるというのは大きな、はい、これがね、はい、実戦はこちら切りになりまして、うん、まあ、こうなりますか、はい、じゃあこれを先手で今打ってますね、チャンスですか。打てますね、それはもうだいぶ打つところがなくなってきましたね、はい、20秒なんか随分寄りついたんでどうなんでしょう。3、白1の5。
マイクロームなんで打たないんでしょう。先手で打てるんでしたら大きいですね。もう打つとこないありませんからね、はい、手止まりになっちゃう可能性もあるから。10秒。うっかりはしてないんだろうな。そこへ打たれてもまだ大きいところがあるということなんでしょうか。いや、キャキュー星5、6目ありますからね、そこより大きいのところはパージョンに存在しないはずなんですけどね、そうですか、はい、次白も渡る手なんかは大きいんでしょうか。渡ると先手で1目は潜れるから難しいところですね。20秒。1、2、白2の9。そうそう、それを見ましたね。早く打ってくんないといろいろしますね見てるのも気持ち悪いですか。11の18、黒9の19、一目取り。この白の先のつないだ手で、ええ、白から逆に白つないじゃうってもあったんですけどね、はい、どっちが大きかったんでしょう。下辺の切り取りが先手6目で、あ、先手4目ですね。10秒。そのつなぎが先手4目あったかどうか、はい、あ、左辺のつなぎが、いやいや、つなぎの方が正しいかもしれないな、うん、あ、そうですか。20秒。1、黒19の18、羽。あと上辺がまだ決まってませんが、はい、そこね、ええ、10秒。あとね、隅に接近する手があるんですよね。隅と言いますとこちらですか。はい、今こちらつなぎましたが、責任する手があるんですか。てっきり7目ぐらいの地なのかと思ってますが、やると、じゃあ、まあ、あっという間にこれはまあ白から打つことはちょっと無理ですからね。あ、死んじゃうわけですね。あ、実戦今つけましたね。あ、ね、これはね、はい、白18の3つけてつなぎで、ここへ置く手があるんですね。なんかいろんな寄り付きがやっぱりあるんですね。また、これは石になって白地がゼロになっちゃうんですか。うん、黒17の1、白16の1、いろんな手が残ってるんですね。18の1。肝心な形勢はあんまりしてないんですけど10秒。20秒。1、2、3、4、5、6。白11の2。10秒。20秒。1、2、3、4、5。黒18の8、つなぎ。黒は次になりました。上辺にコウが残ってますけどね、あの子は白からはちょっと仕掛けられないコウですね。コウは黒の方が多いですか。ね、黒の大分強いですね、はい、そうなんでしょう。これだと20秒。1、2、3、4、5、今つないだっていうのはコウだって消したっていう意味もあるんですよね。白からの6、7、あ、もうつなぎになりましたね。ここはもうだいぶ違いますからね、はい、黒13の2。で、辺なんか辺の一目助けて、あ、はい、切りが残ってるところですね。これで下がりでほとんど終わりに近いかな、はい。20秒。1、2、白4の9。この対局は放送時間を超えて打たれました。この後しばらく手順のみご覧ください。20秒。1、黒1の7、5、白5の8、黒6の8、6、白8の13、3、黒
黒7の十三。2白9の十三右。黒14の十九跳ね。1 2白13の十九押さえ。黒15の十九。白11の十九。6黒1の6。2白2の5。3 4黒11の16。白12の16。4黒11の14。白11の13。4 5黒11の1、白10の1、黒12の1、白10の19、黒9の18、白15の1、黒14の1、白13の17、黒15の17。5 6白1の8。7黒6の13。白7の16。黒7の15。白8の14。黒8の15。2目取り。白16の13。黒15の13。白11の11。黒17の16。白18の14。黒5の13。6白19の17。2 3 4黒7の5。白19の19。20秒。1黒1の15。白1の14。黒19の18。コウ取り。白12の10。10秒。黒13の11。2目取り。白19の19。コウ取り。黒1の13。白1の12。黒19の18。コウ取り。5白3の13。黒17の19。白19の19。コウ取り。それでは引き続き実践をご覧ください。20秒。1黒10の2。白9の2。黒19の18。コウ取り。白12の7。黒12の9。黒2の19。白19の18。コウ取り。で終局となりました。これで一見黒は右上にしか地がないように見えるんですが、うん、どうなってるんでしょうか。
なんだろう、落ちました、落ちました、あ、そうですか、黒半目ですか。黒番、今村俊哉九段の半目勝ちです。ちょっと気にしてて、あれ、細かいと思ってたんですけどね。半目ですか、はい、本当に面白い碁でした、ね、そうですね、どうも解説ありがとうございました。今日の結果は今村俊哉九段の半目勝ちでした。準決勝では龍志君七段と対戦します。では来週の対局です。来週は彦坂直人九段対清成哲也九段の一戦をお送りします。どうぞ楽しみに。